はい、皆さんこんにちは、柏市防災研究会の松清智博と申します。よろしくお願いいたします。今回はですね、訓練手法の説明ということで、皆様方がですね、地域で、実際にその災害対策訓練等を行う際に、参考になるであろう、ディグとハグというものですね、そちらの方をご紹介させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。それではですね、まず最初に、DIG というものからご説明をさせていただきたいと思います。DIG というのはですね、ここにありますように災害頭上訓練ディザスターイマジネーションゲームというものの略になります。災害をですね、想像するというようなことで、実際に地域でどのようなリスクがあるかとか、そのようなものを皆さんで、体験するというような内容になっております。はい、災害頭上訓練ディグとは、大きな地図台を参加者全員で囲んで行う災害対策本部運営のイメージトレーニングですね。これは行政が総合防災訓練等でも頭上訓練というのを行ったりすることがあります。その際もですね、柏市の大きな地図を広げて、どこにどういう災害が起きて、どういうような被害が出ているか、それをどのような形で対応していくかみたいなことをシミュレーションするようなことをしています。それと同じようなことを、ここでもやっていくということですね。みんなが一緒になって対応策を考えるということ、真剣だがゲーム感覚で行うことができるということ。でこれ実はですね、特に決まったルールはありません。いろいろな条件でいろいろなことでやっていただきたい。ただ今回ですね、モデルとなるようなものをちょっと一連の説明をさせていただきたいと思います。はい、まず DIG の目的ですね。DIG の目的としてはここにある大きな3つになります。災害を知る、町を知る、人を知るということになります。地域の防災力、災害への強さ、弱さを認識し、防災に対して今後どのように対応していけばいいかというものを理解することが目的になります。はい、それではその DIG を行うために必要なものとしまして、まずテーマを決定しましょう。テーマというのは、その DIG で何を皆さんで共有をするのか、何を考えるのかということを決めます。であと会場の場所ですね、会場になる場所、あとは地図、あとは小道具類の準備ということになります。この辺はおいおいとご説明します。あとはスタッフの役割分担ですね、企画進行役、あとスタッフ、であと実際に検討を進める皆さん、プレイヤーという形になります。はい、で DIG はですね、初級編、中級編、応用編ということで、大きく3つのランクがあると私どもでは考えております。まずその初級編なんですが、ここで赤字で書いてあります。まずそこで求められるテーマになるのが、自然条件、町の構造、人的物的防災資源を書き込みながら、自分たちの、住む町の防災力を理解するということですね。まず第一には、自分たちの住む町の防災力を理解する。で、追加情報としてですね、例えばその、皆さんがお住まいになっている地域、かつて昔はどのようなものだったかということも、情報としてあれば、そこに書き加えていくことで、自分たちの町の防災力というのをより多角的に知ることができる形になります。で、中級編ですね。で中級編は初級編で、理解した自然条件、町の構造、人的物的防災資源、こちらの方に被害想定調査の情報を地図に書き込んで、自分たちの町に襲いかかる害力を理解するということが、求められるようになります。でこれによって、町の防災力と町の害力を比較して、想定される町の被害を理解することができます。この害力というのが、要するに災害等ですね、台風だとか地震等で、外部からその地域にかかってくる、圧力、力ですね、そういったものを害力というふうに言っています。で、応用編なんですが、その中級編で想定される町の被害というものがを前提にして、じゃあそこで実際に災害が起こったことを想定し、特定の条件、例えば いつ、どのような災害が発生したか、でその時の天候だとか、そういったような諸条件を、想定して、それを参加者に与えながら、実際にその時にどういう対策をするかということを検討してもらうということを行います。
それによってですね、対策の実行可能性の検証、実際にそういったような対策を考えても果たしてできるのかどうかということ、事後対応の限界を認識すること、これあらかじめやっぱり想定しておかないとできないよねということもあるかと思います。そういったことを認識する。で、あと地域防災力向上の必要性を課題として認識する。そこに参加している人たちが、やはり、こういったことをやっぱり考えておかなければ、対応できるようになっておかなければいけないよねということを、共有認識、することができるということが、目的となります。で、実際にですね、その初級編から、実際にどういうふうな形で進めていくかということを、説明させていただきます。まあ、ここにですね、作業例として書いてあります。これはちょっと後ほど図面が出てきますので、例えばこんなふうな色分けでですね、自然条件、例えば斜面土砂災害の危険がある場所は赤色で塗りましょう。河川、沼だとか水路だとかについては青色。液状化の危険性があるような場所があったとしたら、そこは水色で塗りつぶしましょう。あと鉄道は黒で塗りましょうとか、こういうふうな色分け、これもですね、あくまでも一例ではありますが、まあ、結構一般的に使われている色になっております。こういったもので、どんどん色分けしていきましょうと。あと地域資源ですね。これは丸いシールをよく使うんですが、その地域に役所だとか消防署だとか警察署があれば、そこは赤い色のシール、医療機関があれば緑のシール、学校公園等があれば青シールだとか、まあ、こういったようなものを貼っていきましょう。で、どうなるかというと、たとえこういう感じになります。これは柏市内のとある場所、鉄道が2本走っているので、なんとなくイメージできる方も多いかと思いますが、この地域で例えば今のような例に沿ってですね、色分けしたらどうなるかという例を示させていただきました。ピンク色、これはですね、先ほどの例で言うと、下の方から3つ目ですね、路地境界道路がピンク色なんですね。ですからこの地域はですね、非常に狭い道が多いということがよくわかります。そこが災害時のリスクになりうるというようなところですね。で、赤色でところどころ線が引いてありますが、これは危険な場所を示しています。狭い道路に、ブロック塀などがあるようなところとかですね、そういったところはリスクになりますので、そういうところを書きましょうとか、あと丸いですね、緑色だとか黄色いポチがあったり、あと青い四角でですね、書いてある、これは先ほどの例にはないんですが、その地域資源として、例えばここに元看護師さんが住んでいますよとか、元看護師の方が住んでいるだとか、消防署員がいますよとか、そういうような、情報などが分かる範囲で落とし込んでいくというような形になっています。ね、ここですね、元消防署の職員だとか元看護師さんがここにお住まいになっているから、何かあった時にはいろいろアドバイスをしてくれたりする役に立つような人いますよねみたいなところですね。ただその家の前に大きなブロック塀があってちょっと危ないですよねとか、こういったようなことが資格として分かるような形になっています。で、あとこれはですね、実際にこのようなディグを進める際には、実際に自分がお住まいになっている地域でやることになると思うんですが、ぜひですね、その場所がどういうものかということを、皆さん自分で歩いて話し合いながら、例えば歩く、街歩きみたいなことをしていただくと、より効果的かなというふうに思います。これはですね、これによって、その自分は課題に思ってるけど、他の人がどういうふうに思っているか、その辺が分かってきます。で、そういうところがまたその対策に対して、その対策の優先順位だとかですね、考えるきっかけになってくるというものですね。はい。で、次にですね、これはもう中級編になってくるんですが、中級編では、自然条件、町の構造、人的、物的、防災資源に被害想定調査の情報を書き込んで、自分たちの町に、襲いかかる害力を理解する。被害想定調査ですね。になります。で、それで、今回ですね、柏市で一番やっぱり被害想定、この地域の被害想定を知る一番いい資料として、地域別防災カルテというのが、実はこれ昨年防災安全課の方で、発表されています。これは、ふるさと協議会の単位で、その地域の、リスクですね。についてまとめて、大きな、想定される大きな地震が起きたときに、どのような被害が考えられるかというのをまとめたものになっています。ぜひこれを活用していただいて、その地域の状況を把握していただきたい。これは例えば揺れによる全壊率だとか、火災が起きたときの消失率ですね。
で、あとこれは内水氾濫。最近よく言われているのは、河川などの大きな、洪水によるような氾濫ではなくて、大雨、集中豪雨等で一気に雨が降った際に、その排水が詰まってというか逆流をして処理しきれなくなってということですかね。処理しきれなくなって、その辺が水浸しになるような状況が結構あります。そういう内水氾濫のリスクなど、こういったような情報が一通りまとめてありますので、ぜひ、先ほどのこの、地域別防災カルテ、こちらの方を見ていただいて、書き込んで、その地域のリスクの方を書き込んでいく。まあ、こんなような形でですね、書き込んで、どんどん書き込んでいただくということで、そこに参加している人たちが同じ図面を見ながら、その地域の状況を把握していくというようなことができます。はい。で、このようなことで中級編を、行っていった後、ですね、被害想定調査を入れて、想定される町の被害を理解しましょうと。で、想定される町の被害を前提にして、最後応用編ですね。実際に災害が起こったことを想定し、特定の条件で実際に対策の検討を行う、想定災害状況例というものになります。これ、〇月〇日何時頃、震源は千葉県北西部、マグニチュード7.1の地震が起きました。柏市では震度6強の地震が。で、市街地全域でガス、水道の供給が停止し、一部地域では点在していると。まあ、こういったような状況の想定をした上で、なおかつ、じゃあこの地域でこのような災害が起きています。これ非常に見づらくて申し訳ないんですが、例えばですね、先ほどそのブロック塀だったところが倒壊していますだとか、あと一部、右上の方では、火災が発生していますだとか、そういったような状況を書き込みます。で、左下の方の青い矢印というのは風向きですね。これは火災が延焼していく方向などを知る上で非常に重要な要素になるんですが、こんなようなことと。で、あと、ここは近くにボーリング場があるんですけど、ボーリング大会中で非常に150人を超える、人たちが避難所に避難をしたいというような状況になっていますよとか、まあ、こういったような地域の状況というのがあり、をどんどん想定をした形で、書き込んでいくと。で、それによって、その対策の検討ですね。まあ、皆さん、K ネット等でですね、その地域の災害用配慮者の安否確認等をするようなことも、考えられているかと思います。その際にですね、じゃあそのような人たちがどういう状況に置かれているかということを理解、しますよね。先ほどのその災害状況を例として挙げたような内容で、その時にその要配慮者 A さん、B さんという書き方をしていますが、ここに G さんまでいらっしゃいますが、それぞれの状況が今こういう状況でありますよと。で、こういう情報が集まってきた時に、じゃあ皆さん、災害対策本部にいる皆さんが、じゃあどのような、この人たちの危険度を評価して、で、どういう優先順位で、この人たちの、避難支援をするかと。いうようなことを考えてもらうというようなことですね。はい。で、ここで皆さんでけんけんがくがく議論してもらうと、さまざまな意見が出てくるわけですね。状況によってその判断基準、判断する理由だとかですね、そういったものが人それぞれなので、その辺で、より理解というか、いろいろな人がいろいろな発想をするんだなということを理解することも非常に重要になります。で、あと、その対策の検討としましては、安否確認だとか、救護、救出救護、あと初期消火の問題、避難所の対応だとか、避難所への対応だとか、まあ、こういった諸々の状況が、このような災害が起きたときに、果たしてうまくできるのかどうかということを考えていただくということですね。まあ、こんなようなことを、応用編では、しっかり話し合いをしていただいて、意見を出し合って、で、実際の災害が起きた時にどうするかという方針づくりに役立てていただくという形になります。で、災害要支援者、実際にこのようなことを、DIG でやって話し合った結果ですね、これ、上の A、B、C、D、E、F、G、H、I、J っていうのは、これはグループです。各グループで、じゃあ、どの人を優先的に、救助、支援の方に回るかというようなことで優先順位をつけてもらったら、結構バラバラになりました。まあ、こういうような状況になりますよということです。はい。それではですね、次、避難所運営ゲーム、ハグについてご説明したいと思います。このハグというのは、そのまま避難所運営ゲーム、これ静岡県の危機管理部の方で作ったものなので、日本語となっています。はい。
で、この避難所運営ゲームハグに関してなんですが、これここに書いてあります通り、避難所の運営をしなければならない立場になった時に、最初の段階で殺到する人々や出来事をどう対応すればよいのかと。ということですね。別の講義の方でお話しさせていただきました、発災時の初期対応のまさにそこの部分について、体験するゲームになっています。プレイヤーはこのゲームを通して、災害時要援護者の配慮をしながら部屋張りを考え、また炊き出し場や、仮設トイレの配置など、生活空間の確保、視察や、取材対応といった出来事に対して、思いのままに意見を出し合ったり話し合ったりしながらゲーム感覚で、避難所の運営を学ぶようなゲームとなっています。はい。で、この避難所運営ゲームの概要なんですが、まず前提としましては、皆さんは避難所運営委員ですよと。避難所運営委員ですね。そうですね。最初発災時、避難所を開けて、避難者を受け入れる立場の人たちになります。避難所を任されたという想定のもと、次々やってくるいろいろな事情を抱えた避難者に対し、迅速かつ適切に対応できるか、また避難所で起こる様々な出来事にどう対応するか疑似体験をします。方法としましてはですね、避難所に見立てた A 面図に避難者カードを配置していきます。この時間内にできるだけ多くの避難者を避難させる必要があります。同時に画面上で示されるイベントにも対応しながら避難所を運営していきます。で、ちょっとこれは言葉で説明させていただきますので、なかなかイメージつかないと思いますが、役割としては進行役、あとプレイヤー、記録係という形で大きく分かれます。で、必要な図面がですね、ここにありますように、まあ、通常避難所というのは学校になるかと思います。で、その学校の敷地図だとか、これ真ん中にありますね。あと、各階の校舎のですね、見取り図。と、あとこの一番大きいのはこれ左上にある避難所の、になる体育館の図面で、あと他に、防災倉庫に大体備品一式紙の方で用意してあるようなものがあるかと思いますので、まあ、そういったような備品リストというものが必要な条件と、あと、このカードになります。はい。で、あともう一つ、学校の図面の他に避難者カードというのがあります。こちらの方に記してありますが、実際の大きさはこのぐらいのものになっています。画面の後ろの方にありますように、これは2m×1.5m、 これ避難所における人一人のですね、占有面積の基準になっている寸法になります。毛布、手荷物というこの置くと、大体このぐらいの寸法のスペースが必要になるというような形になっております。そのような形で避難者カード、こういったものが必要になってきます。で、イベントについては、例えば立ち入り禁止の場所の設定だとか、受付掲示板を設置しましょう、使用禁止トイレの排泄物の処理などなど、さまざまなですね、時間の経過とともにさまざまいろいろなイベントがですね、避難所、実際の避難所でも発生します。そのものについて、その対応方法を考えて記録していくようなことをしていきます。これが、実際のハグをやっているような場面です。静止画なのでちょっと動きが分かりませんが、その避難してくる人を読み手ですね、先ほど、役割として決めていただいた読み手の方が読んでいって、それを場に置いていくので、その場に置かれたものをその人のプロフィールだとか状況を踏まえて、どういうところに配置していくかということを、要するに避難所のどこに行ってくださいって指示するような内容ですね。で、この大きな四角がこれ体育館です。避難所である体育館で、そういうところにどんどん場にカードを置いていく。この場合結構こう横にこうカルタというかトランプのように並べているんですが、果たして実際このような置き方をして大丈夫かというふうなのは、後でいろいろ反省会をするような内容となっています。今2つ DIG と HAG の実施についてご説明しましたが、実際にこれを実施するにあたっては、地域の図面だとかですね、学校の見取り図等の準備が必要になります。 HAG に関しては必ずしも実際にある学校の図面じゃなくても、見本になるような図面が、セットの中にはあるんですが、できれば、地域の皆さん実際に、そこの学校のですね、避難所になるそこの学校の図面等で実際にそこを踏まえて、実施した方がより臨場感があることになるかと思いますので、そういったものが必要になってきます。
で、特に地域の図面などに関しましては、柏市の、都市計画情報配信サービスというのがあります。で、こちらの方をご利用いただければ、地域のですね、詳細図などが、ダウンロードできたりしますので、その辺をぜひ活用してください。学校等については、ちょっと必ずしもすぐ手に入るとは限りませんので、この辺については市の方にご相談いただくか、柏市防災研究会でも、実際のそのディグハグに関してですね、地域で実施するにあたって、こちらの方でもご指導だとか、運営のサポートさせていただきますので、お気軽にお問い合わせいただければと思います。で、あと今回ですね、ディグとハグについてのみ、ご説明しましたが、こういった防災に関してのその体験ゲームみたいなものは他にも様々あります。大体子ども用が多いんですが、例えばここに、見えますかね、防災ゲーム、シャッフルとか、これは何かというと、カードゲームなんですが、そのカードゲームをしながら応急手当、AED の使い方だとか止血の方法、骨折の応急処置、例えば救援救助に関しては消火器の使い方だとか、ジャッキの使い方だとか、こういったようなさまざまな災害、発災時に必要なことを学ぶためのゲーム、内容になっているものだとか、あとこれ実はですね、流山市の子育てプロジェクトというところが、実はその流山市の子どもたち、小学生と一緒に考えたカルタなんていうのもあります。こんなのを地域の子どもたちも巻き込んで、親子だとか、多世代でですね、こういったカルタゲームをやりながら、防災に関しての意識の啓発みたいなことを地域でやっていただければ、より効果的かなというふうに思います。さまざまこういったディグハグやこういったような、さまざまな防災ゲームを、組み合わせて、地域の人たちの関心を、防災に向けていただくような工夫を、していただければと思います。どうもありがとうございました。